サーチセブンカップ。総勢8名のパチンコマスターが賞金10万円、そして己の威信をかけトーナメント方式で優勝を争います。実力と運を兼ね備えた者だけが勝ち残る完全自腹の定ま勝負。制限時間7時間、投資上限5万円など、実践ルールはご覧の通りです。サーチセブンカップ46回目となる今大会にもご覧の豪華な顔ぶれが揃いました。こちらがトーナメントの組み合わせ。今回お送りするのは準決勝第2試合、メガカス VS コーキーの後半戦。まずは前半戦の模様を簡単に振り返りましょう。はい、さあもう僕の中ではほぼ決まったと思ってます。お母さん帰って天才プレミアムね、これが楽しいところ。1万1000円の投資で先制の大当たりをゲットしたメガカスでしたが、72%取れず、残念ながら単発終了。チェロさんごめん、ダメかもしれない今日。しかしその後わずか9回転目で、おお復活だったもんね。そういうことだよね。見事ラッシュ突入を果たします。しかしやってしまいましたこうなると増えないのがバカボン。コーキーさん、海物語打つって言ってたのにな。あらなんか余裕そうな表情。あ安心聞こえてる。オープニングで引き弱とか僕のこと言ってましたけど、僕より引き弱なんですね、コーキーさん安心しました。バカボンで大丈夫そう。話しかけても面白くなさそうなんで戻りたいと思いますスタートから2時間20分、大当たり2回のメガカスが軍資金の半分を使い切り前半戦終了。大当たり0回のコーキーがまさかの優位に立っています。今回戦いの舞台となるのは埼玉市南区の MGM 浦和店。 JR 武蔵浦和駅より徒歩7分、埼京線高架下にあります。パチンコの設置台数は264台、持ち玉大移動、出玉の共有も可能です。最新人気機種はもちろん、リチパチも充実のラインナップ。各種情報は当店ホームページでご確認ください。サーチセブンカップ準決勝第2試合後半戦キックオフ。では後半戦、前半戦はかなりバカボンで不甲斐ない結果だったんですけれども、今昼食から戻ってきたら僕が打てたバカボンダッシュ入ってましたなんでなんというところで、コーキーさんの隣に座ろうと思ったんですけれども、残念ながらちょっと空いていませんので、空いてませんでしたので、後半戦はまずはこのエヴァンゲリオンからガチだ。空き台が1台しかなかったので、どうにかお互いに当たりなしだけは避けて319の方当てていきたいと思います。応援よろしくお願いします。さあ、それでは後半戦です。もうね、当てるしかないんで、あの大当たり回数で負けちゃってるんで、あのこのまま5万使い切っちゃうと、あの僕の負けになっちゃうんで、もう当てます。で、残り1万までは何も考えずに打ちます。で、残り1万になってちょっと日和るかもしれないですけど、ちょっととりあえず頑張りますね。さて、前半戦は完全にギャラ泥棒と化していたコーキー、後半戦で汚名返上となるでしょうか。ちょっと待って、あのジュラッキーズめっちゃ熱いはずなんですけど、でも先読みも何も出てないよ。いきなりフラッシュもなし。ジュラッキーズ熱いよね。機種によってね結構違ったりするんですけど、さすがに熱くあるよ。頼む。よしはよしな、ジョーちゃん。ところでシスター、最近協定ルートから外れた裏取引があったことをご存知で。もう本当にうちが出どころみたいな言い草じゃない。このままあってしたらヘンゼルグレーテルとかが熱いのかな。残念だけど、行くこれ救済。
今のが先読みパターンあんのかな。あ、救済行くわ多分。え？え？マジ？もう今発展しなかった時点でめちゃめちゃ興奮してたんだけど、救済行ったら当たるやろみたいな。メガカス、まあ見ての通り、ぼっちゃり系じゃないですか。ぼっちゃり系じゃなくてぼっちゃり系なぐらい、まあ豊満なボディだとよく皆様には言われるんですけれども、パチンコと同じぐらい食べることが大好きなんですよね。よく外食でうまそうなものを食べてるなと、自分のメガカスの動画の中でも美味しい料理を、パチンコと一緒に動画にさせていただいているんですが、なぜこんなに食べるのが好きかっていうとですね、やっぱりね、ストレスを、パチンコで負けたストレスを食事にぶつけるっていうのもあり、勝った喜びを食事にぶつけるっていうのもありなんですが、やっぱスタートが、まあ、うちのおふくろも父親もすごくいい親でですね、子供の頃、まあ、こう言っちゃなんなんですけど、むちゃくちゃ貧乏だったんですよ。で、親が共働きで、なんとか私、言えば兄弟、3人兄弟なんですけど、食べさせてくれてですね、本当にテーブルを買うお金がなくて、よくある3段ある、こうなんつうか学校とかにあるような本を入れるカラーボックスっていうんですか、3色ぐらいのカラーボックス、このカラーボックスを横にして家族5人でテーブルにしてご飯を食べてるぐらい貧乏で、それから大人になったら絶対に飯だけは腹いっぱい食ってやろうと、毎日兄弟3人の兄弟で、あれですよ、ウインナーをシャルベッセンじゃないですよ、もう本当に魚肉ソーセージみたいなパリッとしない朝食ウインナーみたいのを毎晩取り合いで、1人2本3本取り合いで、食べられたらもうそれはおしまい、もう白米だけで食えよと。私新潟出身なんで白米だけはあるんですよ。なのでご飯だけはある中で育ったんで、ご飯には困ってないですけど、やっぱおかずには困ってですね、今はもうとにかくご飯にお金をケチることはやめようって心の中に決めて食べてることによって今この体が出来上がっております。なので決してお金があるわけではないんですよね。もうとにかくご飯だけはケチらない、そう決めた幼少期なんですけど、パチンコには10万円入れれる、これはやっぱパチンカスなんでしょうね。多分見てる方も分かってくれてるとは思うんですけど、パチンカス、パチンコには10万円使えるけど昼食に1000円は入れられないみたいな、うん、メガカスは昼食もねお金は入れれるんですけど、本当にねパチンコって不思議っすよね。それぐらいパチンコも食事も大好きというか、もうそれ以外することないんですよ。セリフ予告だけだったよね。あー、また弱い。だから喋ってると来るな。またあれかわいそうだなと思って、今日夕飯いいもの食えよと。あ、間違ってもいい。警報から行ったってことだろ。これ後半行くんじゃない、行かない、警報から行っても行かないだよね、行くよね。誰？いやー、弱い、リツコは一番弱い。はい、頼んでもよ。いやー、間違ってくれないかな。いやー、弱い、足りない。でも間違えて、カモン。お父さん、お母さん、
俺やれたよ。カオル君ということは確変の子ゴール。正直全く当たると思ってませんでした。嬉しい。今日の夕飯美味しいご飯食べれそうです。後期見たか。ライターが YouTuber に負けるなんてダメだぞ。いい勝負、いい勝負しよう。ちょっと調子に乗りました、すいません。さあインパクトモードに突入したメガカス、ここで一気にリードを広げたいところですが、ちょっと編集の方申し訳ないんですけど、ちょっと休ませていいですか。俺これ多分駆け抜けます。ビスティ打法って言って、デモ画面のビスティを出した瞬間に打ち出すと連チャンするというオカルトがあるんですよ。それ一回させてください。流れ変わるんで、ちょっとだけ3分ぐらい時間ください。さあメガカス、編集のことなんで気を使うな。やりたいようにやりなさい。あんたが行きたいようにやりなさい。そうお母さんに言われました。ここビスティ状況は。さあ頼む、この保留でいいぞ。起きない、よし、いい、大丈夫、信じてる、まだいける、大丈夫、いけるよ。では視点の配置に移動。最後までねじ込む。なんでだ。ここ最後まで打ち込む。メガカス、オカルト打法も虚しく ST を即抜けしてしまいました。この大事な局面であまりにも痛すぎる大失態です。なんでいつもこうなるの。これが200万負ける引きです。コーキーさんの様子見てきます。さてそのコーキーは未だノーゴール。ここですかさず反撃に出たいところですが、え、これあれじゃない33%じゃないの。あ、違う、なんか違う文字だったかも。あの光るやつ、あのミッションか。なんでもない、なんでもないわ。これイエローフラッグだと思った。イエローキャブ。主任務は敵の誘導だ。抜け道を一箇所に絞れ。行かないでしょさすがに。奴らは勘が鋭いぞ。島登れば。あ、行かなそう。賑やかし時間稼ぎってやつですね。だんだん突き騒ぎの。この間にメガガスさん5000ぐらい使え。標的をロストしました。よし、マジか。これ発展時点で30%ぐらいあるんですよね。タイトル、え、タイトルアーカー、え、タイトルアーカーじゃないの。これタイトルアーカー70%ぐらいなかった。え、分かんない分かんない分かんない。頼むわ、マジで当たってくれ。あるぞ、ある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 。あー、通常だ。もうコーキーさん、あ、どうもどうも。確変当たりました。マジっすか。はい、確変当たりました。え、今残してる。今いいとこだったんすよ。今当たれば。見てましたよ。まあまあ、じゃあもうアマ打って逃げるとかできないわけ。誰も望んでないです。菩薩みたいな顔してるんですけど、一回下脱してる感じですかね。もうあとは任せなさい。いやいや、任せきりになるのもあれなんでね。頑張りますよ。頑張りましょうね、お互いに。
すげえ、もっといい人になってる。まあ終わってんすけどね、こっち。後半戦スタートから1時間10分。ここまで全くと言っていいほど仕事をしていないコーキー。はい、ということで残り1枚になってしまったので、ちょっとメガネさんの様子を見に行きましょう。単発かどうかをね。単発だったらなんかあんま言ってもいいかなって感じです。ノーゴールのまま4万円を使い切ってしまったところで、恐る恐るライバルの様子を伺いに行きますが、微妙。え、いや、ないない、どうしました。いや、微妙だなと思って。え、何がですか。いや、あの、いや、人様の話題にケチつけるわけじゃないですけど、はい、あの、今、4万使ってましたよ、私。はい。だから、移動するかどうかの瀬戸際で、だからいっぱい出してたら、まあ、ミドルかなみたいなところだったんですけど、はい、お互いにもう逃げるのはやめましょう。はい、逃げちゃダメなんですね。かっこいいセリフ言ってますよね。これ4回全部自分。あ、まあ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 。本当ですか。あ、さっき格言入ったっておっしゃってましたもんね。はい、なんか邪魔だなこれ。全然見え。大丈夫ですか。あ、もう、はい、信じて座ったわけじゃないですか。あ、ブラックラグーンに、はいはい、当ててないんじゃないですか。まあまあそうですね。なのに。別ラ台に移動するって、そんな格好悪いライターあります。確かに僕ももうライター10年やってますからね。生き様としてただのその辺の YouTuber に日和ってアマに移動するライターって、勝ったとしても勝負に勝って内容で負けたみたいなのもありますよね。俺はもう覚悟を決めてこれ最後まで打つんで。いや今めちゃめちゃ刺さりました。もう俺は当てられたらもうしょうがないと思ってるんですよ。わかりました。もう1万円で当てられたらしょうがないし、ね、俺も、はい、もうこれでなくなったらしょうがない。その前にたこ焼きだけは食いに行きますけど。でも最後はね、ちょっとやりきりましょうよ。お互い悔いのない戦いをね、はい、じゃあしましょう。わかりました。じゃあちょっと最後ちょっとそれだけ見し、はい、それだけ、はい、あ、ありがとうございます。よし、甘いコース。甘いコース。え、多分2連とかかな。多分4って書いてあったけど、多分自力じゃないんですよ。行くか1回。多分当ててて、多分4回だと思うんですよ、当たりが。だから4回取るまで甘い行こうかな。いいんすよ、いいんすよ。これは男の戦いなんだ。ライターが運を持っているのか、実力を持っているのか、 YouTuber が最後ドラマの展開を起こすのか。でも俺は誰よりもパチンコを好きだという気持ちは負けません。それで負けたならしょうがねえ。最後まで打ち続けましょう。その前に1万円使ったら、あの外の屋台のたこ焼きだけは食べに行きたいと思います。悔いのないように。はい、それでは、地中海に行きました。まあ1回ぶち込んじゃえば6連ぐらいは優にするんで、まあ4回当てれば多分いいと思ってるんで、僕的には4回当てるように目指して最後の1枚を入れていきたいと思います。さあ頼むぞ。さあ並ぶのか。おおお、すぐに変えたりします。どちらでもいいんです。たこ焼きあります。ダメ、あ、まだ、はい、じゃあお好み焼きでもいいです。焼きそばはすべきも、はい、じゃあお好み焼きください。はい、ときちゃんの、ときちゃんのね、ちょっとたこ焼きは買えなかったんですけど、ときちゃんの屋台のときちゃんのやついただきます。うん、これうまい。これ絶対流れ変わる。カロリーも上乗せ、出玉も上乗せだね。これコーキーさん何打つのかな、なんかすごい迷ってましたよね。お、全然男らしくないやん。移動してるけど、あ、やばい。
こういうライターだけにはなりたくないよね。ひよってんな。俺は最後まで打ち抜くからな。やべえ、ほんと何時間当たり引いてないんだよ俺。もうつらいよ。もう本音を言うと俺だってこんなダサい勝負したくないっすよ。もうメガダサでしょこれ。俺はその辺のヘッポコライターみたいにアマデジになって移動しないんで悪いですけど、僕はもうちょっとこの動画を最後盛り上げたかったのに、アマデジに逃げられたことに対しての怒りしかないです。わかります？最後二人で戦おうぜで地中海っすよ。意味わかんないでしょ。メガカスがガチで切れ始める中、恥も外聞もなく、ただひたすらに勝利を目指すヘッポコライターは、いいよいいよいいよ、オッケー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 、キュイーン、ガラン、もう当たってくれたる。さあ今日初の魚群レッツ、あ、長田、あ、タッチしちゃった今、まあいいや、ほっ、よしよしよし、 75% 100% にしとけばよかった。 75% 裏4停止、よかったー、ゴールだせでもよかった。287回転、総投資4万6500円で4つから押し込みました。もうここでぶち込まないと多分さすがに厳しいと思うんで、もうここでぶち込めるかどうかですね。今日はもうそこに全てかかってます。さあコーキーがゴールを決めた一方で、メガカスは最後にワンチャンスちょうだい、ワンチャンスでいいよ、頼む、もう半年当たんなくていい、最後にワンチャンスくれ、ドラマの展開を、俺は YouTuber だ、最後までドラマを求める。ではここで5万円使い切ってしまいました。まだね、勝敗はコーキーさんが、まあ、当たってるか分かってないか分かんないんですけれども、決まってはいないと言われてるんですけど、私の方はとりあえず5万円使ってしまったと。最後まで YouTuber として、パチンカスとして、男として319エヴァで戦うことができました。最後ね、大当たりでいいドラマを見せれなくて大変皆さんには申し訳ないと思うんですけど、自分の中では納得の戦いでした。最後まで応援していただきありがとうございました。というわけでメガカスは5万円を使い切ってしまいましたが、コーキーは、いやもうマジでするから出るんじゃん、このタイミングで、嘘でしょ、引き弱すぎ最後スルーかれましたね。はい、ということで最低限の4連これじゃ勝てないと思うんですよね。もう微妙。4連チャンで1501個の出玉をゲットしました。ここで早速ライバルの様子を伺いに行きます。え、本当に今打ってんの？マジ？あ、いない、いないんだけどいないんだけど、待って、どういうこと、どういうこと、あれ、はい、ということで今メガワスさんの様子見に行ったんですけど、で、やめてらっしゃるってことなんで、もしかしてお前使ったんすかねっていう予想です。それ以外やめる理由ないですもんね、俺4回当ててね、剣に回ることもないと思うんで、現状僕が勝ってるんだと信じて、1000回転立ってればやめれるんで、1000回転立ってるか計算したんですよ。そしたら、なんと990回転ってことで、なんかすげえダセー勝ち方しちゃったの俺。まあでもウィニングランなんで、至高の10回転回していきたいと思います。で、今1500球までちょっとちょうどいい感じだったのに、なんか中途半端な球使おうだよ。はい、ということで、1000回転全部でですね、回し終えました。1005回転から回しちゃったんですけどね、多分メガカスさん戻ってくる気配もないんで、おそらくギブアップしてるんじゃないかなという予想で、
やめたいと思います。まあ、これで負けてたら最高にダサいですけど、多分大丈夫だと思うんでやめたいと思います。お疲れ様でした。つらかった。史上最低レベルの泥試合はメガカスが5万円を使い果たして失格終了。コーキーが冷静にアマデジへ移動し、タナボタ勝利を収めました。次戦終了。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした結果は。あ、結果ですか。はい、いや5万円使い切ることなく、はいはい、きっちりまくってってことは僕が5万円使い切ってしまったということで、はい、勝利おめでとうございます。ありがとうございます。本当にこれで良かったんですか。視聴者の皆様は僕はね納得していないと思う。まあ、一緒にあれですもんね、まあ、あのミドルで、うん、殴り合いして、はい、決着つけようみたいな話やっぱそれが、はい、やっぱり視聴者様とも求めているものだし、はい、僕もそうであるべきだと、はい、やっぱりなんていうんですか、僕の YouTuber としてのライターさんのこう見解というか、はい、まあ、やっぱり生き様かっこいい、うん、最後まで自分が選んだ台と叩き合うとか、はい、もう戦って戦って最後ね、うん、あの爆連させてドラマを起こすみたいな、そういったイメージがあったんですけど、正直今日最後あの移動したタイミングに、はい、あのライターってせこいんだなってじゃあそれやめてあげてください。先輩ライターいや違いますよ違いますよ、はい、あなたがそうしたんです、まあ、YouTuber のイメージが、はい、YouTuber からのイメージが、はい、やっぱりね、はい、憧れの Z さんとか、はい、あともうチェロスさんとか、はいはい、もう俺も見てきてて、うわ俺もうサイトセブンカップ出たいやと思って、本当に今回出れて夢で叶ったと。いや最後これかよって叩き合いのタモを打ち合おうぜって言って、はい、気づいたらなんすか地中海なんすか地中海って俺ね正直もうね最後まで俺戦い抜くって言って戦ったんですけど、はいはい、俺負けたけど、うん、勝った気持ちでいますもん。最後まで俺は戦ったでと胸を張れる戦いでした。いやちょっとすいません、確かに先ほど名前出したゼットンさんとか、はいはい、チェロスさんとかは絶対こんなことしません、はい、絶対しないと思うんですよ。もう命かけてもいい絶対しない、はいはい、だけどちょっと10年ぐらい売れずに生き残ってきたライターってみんなこんなんせせこましく生きてるんですよ。でなんか今日の流れもなんかやるぞからの2人ともあんま移動みたいな感じかなと思ったら、本当に男らしく、はい、ミドルに座ってらっしゃって、いや最後はやっぱり2人のどっちかが当ててとかどっちも当てて最後動画として盛り上げる、これが俺の中では YouTuber のセオリーだし YouTuber としての見せ方だと僕は思ったんで、動画に出るものとして、はい、もうだってこれ最後アマデジに逃げるって俺だったら動画だとこれもうくらいですよ。それでは最後にトーナメント表を確認しておきましょう。準決勝第2試合はコーキーがメガカスを下し4大会ぶり2回目の決勝進出を決めています。祝決勝進出っていう感じの戦いではなかったんですけども、まあ、なんとか決勝を進むことができましたんで、まあ、次回はですねこんなじゃないですよ。もうド派手にドカンドカンと初当たり引いて、もうこういう逃げ方しないです。これで決勝進出もダサいけどこれで優勝もっとダサいと思うんで、優勝ぐらいはもっとカッコつけてやりたいと思います。でワルペコさんなんですけども初めましてなんで、初めましての女性ということで、ダサく見られたくないっていうのもあります。正々堂々戦ってですね、かっこいい優勝つかみ取りたいと思います。頑張ります。YouTube で見れる充実のラインナップで配信、毎週月曜配信ウイチと光の面白いテレビ、毎週月曜配信デリンゲバ、毎週火曜配信嵐の松本、毎週水曜配信キャプテンタック、毎週木曜配信魚拓とアルセの月とすっぽんぽん、毎週金曜配信どうにか貧乏家族、さらにオリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定、メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう。
クエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV